こちらは、ネクスコ津田線ホームです。午後0時35分現在の道路交通情報をお知らせします。はじめに、東北道を福州方面へ向かわれる方にお知らせします。事故のため、4分メーターを先頭に8キロほど渋滞しています。続いて、中断道を岩瀬方面へ向かわれる方にお知らせします。工事のため、岩瀬ユナゾメーターを先頭に2キロほど渋滞しています。続いて、大観を三崎方面へ向かわれる方にお知らせします。川口ジャンクション付近、19キロゼットを先頭に交通集中のため渋滞しています。ハロウィーラジオ、北海道道、いずれ原よりお伝えしました。あなたの実際は、なぜか皆さん。